523号が参ります。この列車は同駅止まりです。危ないですから、ホームの先から離れてお待ちください。この列車は回送列車となります。当駅止まりの輝き523号が参ります。この列車は停車後回送列車となります。お客様のご乗車はできませんのでご注意ください。ご乗車ありがとうございました。七尾線 IR 石川鉄道はお乗り換えです。この列車は当駅止まりです。ご乗車できません。ご注意ください。ご乗車ありがとうございました。終点金沢、終点の金沢です。車内に切符や携帯電話などお忘れ物なさいませんようご注意ください。この先、七尾線 IR 石川鉄道線をご利用のお客様は2階ガリガリ大特別までお越しください。11番乗りは到着の列車はこの後回送列車となります。お客様のご乗車はできません。車内に入らないようお願いいたします。11番乗りは到着の列車はこの後回送列車となります。ご乗車できません。ご注意ください。トラックナンバー11 This train is out of service.